悲しみの向こう、片柳宏。5月10日、光り輝く奇跡。自分が今生きている、そのこと自体が奇跡だと気づけば、花が咲いていることも、鳥が飛んでいることも、木々が風に揺れていることも、すべてが奇跡だと気づくでしょう。私たちは今、光り輝く命の奇跡の中にいるのです。